皆さんこんにちは。いつもありがとね。かみちゃんだよ。はい、今日もねプレイドやっていきましょう。今日はね基本のセットに入ってる型をねちょっといろいろ使ってどんな形があるのかなっていうのを見ていこうと思うよ。これはねヨロッピーって言うんだけど、こうやってぐーっとねここにこういうものをセットしてギューって出すとなんか面白い形になるんだって。これはねまたやろうと思うんだけど、ヨロッピーのねここについてる形がなんか面白いなと思って、ちょっと今そこ汚れちゃってんだけどこれでちょっと型を取っていこうと思います。面白そうだね。オレンジ色のブレード粘土を用意してこねて、オレンジは赤と色と白を混ぜたものだよ。でこれをこの型に入れてみよう。きれいにまん丸にして入れます。こんな感じ。じゃあここには何色にしようかな。青い粘土をこねてここに入れるよ。次にこれは何色にしようかな。黄色にしようか。はい、黄色の粘土を入れるよ。はい、こんな感じで型に入れました。オレンジと青と黄色です。じゃあ開けていこう。わあ、かわいい蝶々さんです。蝶々ではじゃん、顔、ニコニコの顔さんだ。じゃん、おお、車だ。こんな形ができちゃった。あとはこれをさ切ってもいいし、ハサミでこうやってね、いらないとこチョキチョキって車ができたよ。車の完成。このヘラでほらできた。もしくは手でこうやってちぎってもいいよね。できた。これに模様をつけてあるよ。ほら、蝶々さんの柄ができました。ダイヤのところを青くしてみようか。かっこいいぜ。ワイルドだろう。はいはい、この子はどうしようか。この子は髪の毛をつけてあげようか。つけてあげよう。かみちゃんのね娘のまおちゃんはね前髪が絶対ないとダメなの。男の子かな、女の子にする。女の子だったらまつげ描いたらいい。竹串でよいしょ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 。ほら、女の子になったよ。じゃあ髪を伸ばしてあげようか。女の子の完成。ここにさ、じゃーん、できた女の子。はい、こんな感じで自動車と蝶々さんと女の子ができました。とっても面白いね。こういう方があるとあっという間にできちゃうね。みんなももしよかったら遊んでみてね。また明日一緒に遊ぼうね。バイバーイ。